しゃくったしゃくったマジか。やべえ。じゃあめちゃくちゃ降って車が出ちゃいました。最高っすね。超ナイスプロポーション。出ました。ちょっと尺いってないけどめちゃくちゃこうナイスプロポーション。やばい。ハイパークオリティ最高。いいね。何超絶でかいわ。やば。やばいっすね。計測タイムしてないですか。ちょっといいっすか。はい。農家のおじいちゃんみたいな気がしますか。大切にねお魚さん。いやナイス。そうっす。やばいっす。やばいっす。今季初出やばいっす。これはやばい。やばいっす。やばいっす。完全に尺山で、出てきてくれました。もうめちゃくちゃ分厚いでしょ。でか。ここに来てました。もうね、ここで出ると思わなかった。いやーありがとう。めっちゃかっこいいわ。最高。いい。いいよ。いいヤマメ。いい。いい。あ、風手が。よいしょ。いいね。ありがとう。サンキュー。
見たね、ちょっと底目にいました。よいしょ。きれいきれい。ありがとうね。食った。いるね。引くよ。なるほどね。休憩して1時間だけれどもバンバン出るわ。よし。食った。よし。ナイス山ね。そして結構サイズアップか。よいしょ。わあ、いいね。綺麗なヤマメちゃん、ありがとう。赤いね、ケツがかっこいい。OS に変更します。手前のね、ちょっと紙にいますんで。チェイサルあるよ。いい、来た。ナイス。出てきた。いいよ。よし。はい。いや、出てきてくれました。サイズはね、多分25ぐらいだと思います。でも結構太くてすげえいい面構えの山が釣れましたね。めっちゃかっこいいわ。かっこいい。かっこよ。ありがとう。かっこいいね。バイバイ。じゃあねー。